えーっと、これから倉庫に向かって、倉庫に行って、補修部品だっけ、修理部品を取りに行かないといけない。崖崩れの修理用交換部品を、崖崩れどうやって行ったっけ、忘れちゃった。町の先か。修理用交換部品、ここだから、こっからガレージから出て、こっちで確かここは渡れなかったよね。いけないから、確かこっち回ったんじゃなかったっけ。なんか勘違いしてる。ここだよね。キングオブザヒルってなんだろう。はい。これ時間なんだったっけ。時間何時だったんだ。10時だから朝にして、でガレージを出る。はい。
なんか今日反応がいいね。あらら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 ら
追いつかないか。もうちょっと前に行けませんかと。ここしかない。前に引っ張ってくれるところがない。こんなにここで苦労したっけ。これ
じゃな。これか。これ1個でいいの？1個って書いてあるから1個でいいんだよね。2個持ってった方がいい。ぐるっと回って崖崩れに持っていかなきゃいけない。崖崩れはまあ今来た道を戻ってってもういいか。マークしなくてもマークしないで行ってみようかな。ちょっとマークしないで行ってみましょう。覚えて
下り坂だったんで。ない。じゃん。ないじゃん。後ろしかないじゃん。ちょっと引っ張って戻す。戻らない。
しいな。惜しいな。ちょっと戻す。まさかこんなとこで止まるってな。エンジン停止して、でかいトラックで取りに来よう。ガレージはすぐそこだ。ガレージ。大きいやつ、こいつ。あ、違う。これで迎えに行きゃいいんじゃない？す
全なとこいない。ダメダメ、そっち行っちゃダメ。珍しくに乗り換える。乗り換えた。ガレージ土砂。それで別の車、さっきの車乗り込んでガレージの土砂。よいしょ。まあ今回はここまでにします。